こんにちは。さあ、はい、レギュラーシーズンも終わりまして、はい、続々と各チームの監督が続投。もう続投とか首とかな、はい、辞任とか、まあ、嫌な時期だな、はい、やっぱ野球にとってはそういう時期ですよね、はい、ということで今回は続投決定した監督について、はいはい、豊川さん、こう、まあ、印象だったりとか今年1年どうだったとか、はい、来年の抱負なども語っていただきたいんですが、まず、はい、セリーグ、はい、ヤクルトの高津監督、はい、もう続投です。そりゃそうですよね。いや、もう向こう10年変える必要はないな向こう10年、まあ向こう5年って言っといてもいいな、はい、まあ、高津監督も10年やるともうしんどいでしょ、うん、だから5年ぐらいやってほしいな。5年で、まあそのぐらいは、ほらね、チームにも若手で有望なんかいっぱいいるわ。もうあそこはね、スカウティングもいいし、はい、いや、いい球団だな。そうですね。で、高津監督がやっぱ使い方うまい、育て方うまい、刺激の入れ方がうまい、こう歴史が語る部分っていうのはさ、はい、まあ、例えば野村監督がいてみたいな、うん、誰々監督がいてって、名将がいてって言うけど、俺は名将になると思うよ。あ、高津監督、間違いなくなると思う。喋り方もそう、はい、ね、賢いわ、うん。それは元々の性格プラス、例えば野村監督の下で、いやー、高津の感性だよ、うん、大したもんだよ、あの男は。すごいですね、うん、俺は一番に今監督の中で、はい、あ、もちろんね、ベテラン監督、原監督もちろん評価の対象だけど、高津監督はこれからね、名将になっていくわ。これってそのまた新しい野球チームを作ってるっていう感覚なんですか？いや、そういうわけじゃん。ではなくて、うん、やっぱり厳しさを持ちながら明るさも持たせ、和を強調し和を形成させるという、これはね、やっぱ高津監督が大したもんだと思う。他のチームも例えばヤクルトみたいなチームを作りたいっていうふうに思ってるって。いや、そりゃそうだよな。いいチームだもん、やっぱり今ヤクルトはね、はい、だから高津監督はもう続投当たり前だし、もう向こう5年間お願いします。ということはやっぱりこの強いヤクルトっていうのは続いていくと。あのね、例えば選手の成績だったりだとかさ、誰が何本打ったとか、何試合出たとか、何勝勝ったとか、もうそんなこと関係ないんだよ、うん、やっぱ人間性の勝負なんだよね。で、高津監督っていうのは、まあ、セーブを取ったとかいろいろあるけども、大したもんだよ、やっぱ選手のハートをつかむというかね、はい、まあ、話術もそうだし、うん、で、監督って野村監督もそうだし、星野監督もそう、まあ、いろんな監督を見てきたけど、やっぱ話術が長けてるでしょ、はい、こういう人たちはやっぱり人の心を、ハートをつかめるような話術、話す力を持ってる、うん、で、高津監督もそういうものを持ってる、はい、うん、だからやっぱ勉強してるんだと思う、いろいろ、うん、だから大したもんだと思う。すごいですね、はい、だから選手もやっぱり高津監督によし、じゃあついていこうっていうふうに。それはね、使われなかったらね、うん、いや、この野郎高津の野郎みたいな思ってる選手ももちろんいると思うよ、はい、でもその人間が少ない、うん、他のチームだと使わなかったら何なんだろうとか思ってる人間の不満がもう蔓延してるというかさ、はい、高津監督はそこら辺まで多分ケアができてると思う。パーフェクトですね、監督として今のところね、俺が見る限りではね、はいはい、さあ、そして2位の DeNA、はい、三浦監督続投で、はい、というのは複数年、契約と。いや、いいと思うよ。三浦監督1年目の時はセンスがないなと思ったの、監督としての。ただね、やっぱね、選手時代もあの三浦大輔はコツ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 こう積み上げてくるんだよ、ね、だから複数年、俺大正解だと思う、はい、今年の成長が分かるもん。あ、大胆にやってきたみたいなさ、はい、あ、じゃあ来年どんな野球を見せてくれるんだろうっていう、だからすごく楽しみがあるから俺は正解だと思う。この1年って何が変わったんですか？いや、もうね、1年目の時はね、全く怖くて何もできなかったの。でも2年目は多少度胸が座って動かし方だとか自分でやりながら勉強していったのに、3年目、これは選手たちのハートをどう動かしてどういう熱い言葉をかけていくか、ね、三浦監督も飛び抜けたスーパースターではない。もう最初はどっから入ったのこいつみたいな、そっからどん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 活躍することによって継続は力なりで三浦大輔っていう投手が出来上がったわけよ。はい、そういう監督業の生活を送ると思う。ああ、だから本当に年々年々どんどん深みを増して、年々年々なんか味をつけてくるというか、成長してくるというか、はい、で気づいた時には大監督になってるっていう、そういうタイプだよ。だから複数年契約をしたっていうのは俺は正解だと思う。ということはそれに伴ってチームもこう着実に強くなっていく。これはサポートだよね。あとは
だからまあドラフトであったりだとかさ、はい、スカウティングであったりだとか、そういうことによってチームっていうのは出来上がってくる。すごく大変だと思うけども、うん、編成が三浦監督の求めてる野球どういうものかっていうのがこれから出来上がってくるからさ、はい、それによって選手を取ってくるって、うん、だから三浦監督は俺は苦数年して大正解だと思う。おうん、さあ4位巨人、原監督続投。もう原監督はねもう言うことはないよ、うん、もうねこれはね、はい、原監督が辞めるって言わない限りやらせなさい、はい、いやそれだけの功績がある人だから、まあ、監督としてそうですね、監督としての実績もあるし、はい、これがなくて君臨してるんだったらもう同級生だし、うん、あらもういい加減にもうやめようよって言うけど、はい、あれだけの功績を残して、はい、でプロ野球界にも多大なるね、うん、夢を与えて、はい、もうそしたらもう原監督はもうね他からどうのこうのじゃなくて、うん、自分が辞めるっていうまで、うん、辞めちゃダメだよ、辞めさせたらもう一回脱いだら終わりだから、もうこの次はね、もうこれから原監督のユニフォーム姿は見れないということだから、はい、だからもう存分自分にもう腹いっぱい着させてあげてっていうのが俺の願いだよね。もうそうです。もう原監督が悪いとか言うこと自体がおかしいよ。ちょっと負けたらどうのこうのって、うん、いやいや負ける時もあるって、はい、うん、だから俺はそういうふうに考えてるけどね、はい、まあ、同級生だし、はい、やっぱり来ててほしいっていうのもあるし、ね、あ、そういう、そうですね、希望の光みたいなのがありますもんね、うん、そうそうそう、希望の光って俺がないみたいじゃないいやいやいや、そんなことそれを道しるべに生きてるみたいなことでそんな言い方すんなよこの同世代の例えば、ね、社会で頑張って、まあ、輝きだよね、そうですそうですそうです、まだね、放っててほしいよね、そうですよね、うん、そして6位中日立浪監督、まあ、まあ続投というか、そうですね、就任したばかりなので、そうだね、はい、まあ、1年間で何を立浪監督が感じてどうしなきゃいけないかということだよね、うん、自分の監督業もあるけども、今まで中日球団が間違ってた方向、まあ、全てが正しいとは言えないよね、どの球団でも、はい、間違った方向に行ってることを修正できるかどうかだよね、うん、ということは外野手登録の選手があまりにも多すぎる、はい、ここを踏まえてどういうふうな編成をしチームを立て直していくか、そのチームの選手の中にどんな選手がいるのか、これを1年間かけて多分分かったと思うんだよ。2年目の作業っていうのはこれをどう修正できるか、ドラフトから含めて、だからここら辺の大仕事っていうのは山のように残ってるよね。逆にその来年からの方がさらにまたちょっと大変になってくる。そうだね、だから今年の場合はスターティングメンバーを考えるだけでもヘトヘトになったと思うんだよ。で勝負にならないよね、そういうあれは、はい、でも気がつけば 0.5 ゲーム差のところまで来てたんだ、はい、シーズン終盤でね、うん、でバンテリンドームでは投げられるけど他では勝てないという、そういう偏りのあるエースをどうするのか、まあ、例えば大野とかね、はい、バンテリンでは抜群に強いんだけども他行くと多少弱さがある、うん、だからそういうこともやっぱ修正していかなきゃいけないし、だから山積みだと思うよ、やっぱ最下位になるチームっていうのは。そういうことが、だからそれを1年かけて、まあ、今年のオフからね、はい、修正できるかどうか、ね、うん、で一枚岩に考え方そういうものを統一できるかどうか、うん、まあ、その統一するのは例えば GM であったりだとか編成であったりだとかそういうポジションの人間がやらなきゃいけないんだけども、俺はやっぱ立浪監督がやっぱやった方がいいと思う。話し合って、うんうん、そこら辺はその現場も風通しがいいようにしといてやった方がいいよね。あとは例えばシーズンが始まる前に笑顔禁止であったりとか、あとまあ戦う顔なんていう言葉もシーズン途中で出てきたりとか、立浪監督自体が例えば選手交代を告げ忘れとか、なんかいろいろそういうその技術面以外のことに関しては、なんか豊さん来季に関して思うところってありますか？でもジャイアンツもさ、ヒゲ禁止とかさ、いろいろ制約を設けてるじゃん、はい、それはチームのルールで監督の考え方だから、うん、やっぱ監督が指揮するわけだから、うん、それは別にいいじゃん、うん、いやそしたら老害だみたいなすぐ言うけどじゃあ線引きしろってこういうこと言ったら老害で、こういうこと言ったら老害じゃないとか、うん、そんなことは監督に一任されてるわけだから、はい、それはね気にする必要ないよ。うん、そこは、うん、だけどなんて言うんだろうな、まあ、そこら辺は気にしなくてもいいけども、その監督が選手を交代を忘れる件っていうのは横にいる参謀が悪いよね、うん、必ず言わないと、監督あの選手変わってます、
って、はい、そこら辺気遣いしておかないとさ。でもみんなが監督がこう考えてるようにもういろんなこと考えてるんだろうね。じゃなくてやっぱり監督をちゃんとサポートできる人間もやっぱそばに置いてほしいなっていうふうには思うけどね。そうですね、そこは、はい、さあ続いてパ・リーグですけれども、はい、オリックス中島監督。中島監督はいい監督だな、はい、やっぱねこんなブソーとして座ってる時もあるんだけども、はい、いやだけどやっぱ選手との距離感だとかすごくいいと思うしね、うん、やっぱり1年目より2年目戦略がすごく大胆になってきてるよね、はい、例えば内野5人置いたりだとか、はい、こともしたことがあるしなんか大胆さが出てきてる、うんうん、だから今年なんかの優勝っていうのは杉本がほとんど使えないような状態、はい、まあ、杉本には悪いけど、まあ、昨年の活躍から考えると今年は何にもやってないですっていうのが多分杉本の口から出ると思うけどもその中でのやりくりをやりながら、はい、やっぱ2連覇させたというこの業績っていうのは大きいよね。あるだけまとまらなかったさ能力はある能力はあるって言われながら、うん、優勝候補にする解説者も多かったけどことごとく裏切られる。その言葉に選手はいるんだけどまとまらないんだよって。でも今年はね本当に選手はいなかったんだよね、はい、野手は特にピッチャーはいたけど、うん、だけどそれを見事にまとめ上げて一つにしていったよね。この辺の功績っていうのは中島監督立派だったと思うし、はい、もう変える必要は全くないしね、はい、そのまま続投ですね、うん、そうだね、はい、でソフトバンクの藤本監督、まあ、人間的なことがね、いろいろ評価されて、はい、まあ、1軍から3軍までみんなよく知ってると言うけどもその知ってることがあだになった試合もあるよね。だからファームで成績を上げて2打席連発ホームランを打ったリチャードを1軍に上げてすぐ使ったりとかしてダメだったけどね、はい、そうですね、とかだから知りすぎてダメだった部分と邪魔になった部分とね、まあ、あったとは思うけど、だけど昨年の4位っていうことを考えるとよく立て直してきたかなっていう評価にしといた方がいいのかなっていう、うん、まあ、最後惜しかったけどもね。そうですね、ただそれもね一つ一つやっぱ勉強だと思うよ、うん、最後あれだけいい中継ぎピッチャーが打ち込まれたそこの原因はどこにあったんだっていうさ、そういうことも突き止めながら坂東をなぜ5回で下ろしたんだって、もう1イニング2イニング引っ張れなかったかって、うん、とかまあいろいろ藤本監督の中でも悔いを残してると思うんだけど、悔いを残したものが次に俺は藤本監督は生きてくる監督だというふうに信じてる、だからいいんじゃない、そのまま続投、うん、そうですよね。さあそして4位の楽天、はい、石井監督続投と、これはどうでしょう。そうだね、まあそう自分が決めるわけだからね GM だから、あそうですね、うん、だからまあ例えば3位になった監督をクビにして、うん、自分は4位で続投かみたいな声も聞かれるし、はい、でもねあそこは誰がなったって難しい問題がもういろいろ YouTube でもささやかれてるけども多分あるんだと思うよ。あるんですね、俺実際こう思ったことがないからわからないけど、はい、それを信じるか信じないかはね、うん、だけどみんながこぞって言ってることっていうのは多分、まあ、半分としても、はい、じゃあ半分当たってたら辛いよなみたいな。そうですね、うん、だから他の人を呼んでこれないのかなっていうようなことも考えるけど、はい、うん、まあ、そうだな。ただあのコロナで離脱した時に牧師という代行がやった野球っていうのはすごく面白く感じたし、楽天にこういう能力を持ってる選手がたくさんいるんだなっていうのも分かったよね。だからそこら辺のだからピッチャーなんだよやっぱ、うん、引き出せてこないんだよ。で牧師っていうのはやっぱ野手だからそういうことをやりたがるというかさ、だからといって長いねシーズンを任されたときにどっちが面白い野球やるか勝てる野球やるかっていうと分からないけども、はい、俺は牧師の野球っていうのは面白かったなっていうねそれを感じた。ただ来年に期待できることってありますか。どうでしょう。まあ、問題は最大18あった貯金がシーズンにはなくなってたというさ、うん、はい、これはどういうふうな責任があるのかなっていうふうには思うけどね、うん、
あとはそのこのメンバーでどうしても優勝できないかというのはその分析だったりとか、なぜなんだろうっていうところだったりとかも、やっぱりその来年への課題だったりとかあるんですよね。まあ、そうだな、選手っていうことよりもそうなって、いやだから実績のさ、うん、先に一人歩きしてて、はい、現在の状態がどういうことなのかっていうのがさ、うん、やっぱ内部じゃないとわからないんじゃない、はい、で解説者もそうなんだけど、やっぱ名前で見ちゃうんだよ、うん、例えばマー君、岸、和久井、則本、はい、ね、これ何勝するんだろうみたいな、はい、そうですね、みんななんか最多勝を取ったりとかさ、はい、いろんなタイトル持ってる人たちじゃない、うん、そしたら、え、これ12、3勝は全員勝つんじゃないのって言ったら、もうそれだけで優勝に近くなっちゃうもんね。はい、計算すると、うん、だけどそれが額面通りに働けないっていうことを考えると、うん、やっぱりそういう見方をされる石井監督も辛いだろうなっていうね、いやそんなにもう力ないんだけどなって思う節もあるだろうし、うん、ただやっぱもう左バッターが多くてさ、ね、田島にカムにされるとかさ、はい、左ピッチャーにねそうですね、うん、だからまあそこら辺のやっぱりこう、まあ、石井が監督兼 GM だったら、まあ、そこら辺の編成をねちょっとしっかりしてほしいよな。そうですね、うん、さあ最後は日本ハム新庄監督です。ビッグボスから新庄監督に変わりました、はい、まあこれは規定路線だよね。はい、それはさ、エスコンフィールド北海道にさ、うん、新しいね球場で、まあ、来年から移転するわけだけども、本拠地を変えるという、まあ、そこに向けてのよビッグボスを呼んだわけだから、はい、まあ、来年から新庄になるわけだけど、うん、あのちょっと臭かったなあ、最後新庄さんも言ってました。何がなんかあれ反応がなんか違う反応みんなすると思ってやっちゃったんだって。いやいやもうみんなね、俺も現地で見てたけど、うん、しらけったもん、はいはいみたいな、はいそうでしょうねみたいな、やめないっていうこと、もう鼻から分かってたこれね重大発表がありますみたいな、インスタね、あこれね新庄ね、うん、こいつは演出家だなって、ね、球団も利益があるわけだから、そうですよ、満員だったらね、はい、注目されるし、うん、でユニフォームを脱いで、はい、現役の時にビッグボスをやめます、うん、はいはいあ、そうだったんですね、現地現地はもう、あなんだよみたいな、やめるんじゃねえのみたいな、いや重大発表って言うから、はい、いや、やめてほしいって言うんじゃないよ、はい、まさかやめるんじゃないのかって言って、うん、全然違う、いや、やめますもうなんかさ、で新庄が一回引っ込んだ、はいはい、みんなシーンとしたらザーッつきましたよ、もう出てくるの分かってたから、あもう早く早くみたいな時間かかってるから新庄になります、あまあそうだろうね、早、はいはい、まあでも新庄監督はまあ絶対にやるっていうのも皆さん 100% 分かってました、でもまあ演出的にはね、うん、あまあああいうのがあっても全然いいし、うん、はい、新庄っていうのはやっぱまあそういうところではエンターテイメント、はい、うまいなっていうふうに思ったけどね、うん、でもバレバレだったということで分かってるっつうのこの作戦はもう相手方にも 100% バレてた、ね、バレバレだったもん。でも今シーズンどうですか、その作戦という意味では、例えば豊さんもおっしゃってた日本ハムがやっぱり三塁一塁になるとバレバレ相手に脅威を与えていった、はい、それを見て他球団も動き出した、はい、ね、これは新庄がやって批判を浴びない、うん、おじゃあ俺たちもやっても大丈夫だみたいななんかみんなの背中を押しちゃったみたいなさ、はい、新しいね動き方というか、うん、まあ、いろんな動き方したけども、うん、まあ、これが来年につながってくれるといいし、はい、来年はねぜひ固定である程度のもう力量分かったと思うんだよ、はい、これで分かんないって言ったら監督としての資質がない、うん、でもある程度固定しながらメンバーをねちょこちょこっと変えていくんだったらまだしも、もう全特会とか打順の予想入れ替えだとか、うん、いろいろしてたらやっぱり選手も疲れるだろうし能力が発揮できなくなる、はい、やっぱりその打席に入ってくることもリズムだし、うん、ね、いつも3番で打ってたやつが急に7番とかだったらまあ打順ってこんなに回ってこないんだっていうさ、はい、そういう感覚になるのよ、あのリズムが乗ってくる、違ってくるのよ、だから3番から1番になるとえもう打順かみたいな思うしさ、はい、だから打順もリズムがあったりだとかポジションも角度があったりだとかいろいろするんで、まあ、それを分かってた上で多分新庄がやってたと思うんだけども、うん、もう能力は多分分かったと思うから、はい、来シーズンはある程度そのレギュラーをね固定をして、まあ、レギュラーといえば、まあ、キャッチャーは宇佐美かな、うん、で一塁が清宮、はい、でサードが野村、はいはい、でショートが上川畑、はい、まあ、センターが松本剛、センター、はい、DH が近藤かもからね、うん、
あとの残ってるポジションっていうのは、まあ、セカンドであったりライトであったりだとか、ここら辺を変えるだけで、はい、あとはそのぐらいの固定で戦うと俺は勝負になってくると思うんだよね。あと例えば今川選手だったり万波選手だったりがそこにどう、もうそこは今川レギュラーお願いしますよ。大好きですから、大好きなんだよ今川選手、ね、で来年の開幕投手はもう加藤って言ってるからね。そうなんですよ、はいはい。でまあ、そこら辺のね、はい、心情はサービス精神があるね、うん、ありますよね、うん、あとはその最後の最後で伊藤大海投手を後ろに持ってきたて、あ、まあ、これは来年ねもう一回話し合うと思うんだけど、はい、それで伊藤が了承するかどうか、まあ、チームのためだからおそらくやらないとは言えないと思うけども、うん、そこの辺のニュアンスを取りながら心情がどういうふうに使っていくかだよね、うん、はい、うん、だからまあまあ来年もね、はい、楽しみだし、また新たな監督が、うん、何人だ、1、2、3、3人、はい、3組で西武はまだ、まあ、まあ発表になってないけど、はい、まあ、3人から4人、はい、誰かが入ってきて、はい、まあ、絡み合っていくっていうのが、まあ、面白いよね。そうですね、だセバともにオリックス、ヤクルトが2連覇してるんですけども、来シーズンはこれがまだ続くのか、それとも違うチームが続投するのか。3連覇あるからね、広島が3連覇したように。まだ、あ、それとも新しい監督が来て何かこうね、これは一番期待するのは岡田監督、阪神、はい、ここですね、はいはい、期待してます、はい。